1番線に八尾南行きが到着します。危険ですので、黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。1番線に到着の電車は東梅田谷町4丁目天王寺方面八尾南行きです。A train on platform is bound for